どうも、ベタです。まさかやっていきたいと思います。はい、本日はイヴァン・ラキティッチ初使用会やっていきたいと思います。まあ、このキャラもね、一応バルサは、試合経験点ボーナス、そしてスペシャルタックが 10% となっております。そして骨イベント率 100%、これが強い。ユーズボナーもあります。さあ、しっかりとやっていきましょう。そしてコツの方もね、有能です。ワンタッチ、トラップ、精密機械、クロス、展開力、バックスピン、シュートレンジ、決定力、伝家の宝刀、ダイナモ、レジスタ。今回は、やっぱり、レジスタ。まあ、新金属ということで、これを取っていこうかなと思っております。ちょっとね、適当に、まあ、振っていくことになりますが、成功したらいいですね。では、とりあえず、ラキッチ、やっていきましょう。で、オフェンスということで、やっぱりね、ライカー。ライカーでやっていきたいと思います。歴の方は北野。で、水着のあずさ。怪盗キット。で、日本代表のヘック。で、キリスさん目。はい。あとはラキティッチ。この6人でやっていきたいと思います。で、アイテムの方は、パワードリングと、招き猫持ち込んでおります。でかいタック来てほしいですね。では、とりあえず評価上げていきましょうか。まあ、こっちでいいや。はい。どんどんやっていきましょう。怪盗キットもね、どんどん踏んでいきたいので、さっさと自己紹介してほしいです。はい。どこ行こうか？あ、これメンタルでいいや。体力の関係もあるし、メンタル行ってきまーす。ヘキ君もね、なかなか評価上がんないんで、いいと思います。で、そして、コツが来てる、コツが、ヘキ君か。ヘキか、ありだね。ヘキのコツをもらっておきます。パスカン。オッケー、ナイスです。で、これは体力回復していきまーす。で、回答を切る。しっかりとね、練習を入れて、読んでいきたいです。で、回答キット行こうか。はい、1回目行きましょう。おー、いいね。なかなかいいね。ナイスです。ライカーということで、監督の評価もね、しっかりと上げていきたいと思っております。で、ギブス。オフェンスがねえじゃん。オフェンスがねえ。テクニックのラキティッチでもいいけども、これは敏捷回っとこう。いずれ敏捷は足らなくなります。そして回答キットを踏んでいきます。2回目、来てください。はい、残念。で、監督踏むのもありだけど、ヘキ君もありだな。ヘキ君行こうか。ヘキ。何くれる？パスカンはいらないけど、まあ、パスカンでもいいかな。最悪ね。はい、パスカン。コツ5で取れました。オッケーです。で、北野くん。イベントが進みますね。で、どこ行こう？おー、これはオフェンスで監督の評価上げていきたいですね。監督の評価上げていきましょう。監督の評価上げていきまーす。で、ギブスも。オッケーです。フルヒット。で、ささっとね、監督のギブス来てくれると助かります。頑張れよ。体力回復。そして、これは体力回復しておきましょう。いい時に来てくれた。ヘキ君もね、これで評価上がったんじゃないかな。で、北野君、これは敏捷回ってきます。お、北野のやつが来てましたね。ちょっと回収しとくのもありですが、これはここ行きたい。カイトキット狙っていきたい。とりあえずオフェンスギブスでいきます。じゃあ。はい。回答キット、練習後イベント。2回目来てください。やっぱりね、ライカーは敏捷稼げません。オフェンス固めですので、特に。なので、どれだけキットを踏めるかで、変わってきますので。ライカーやる際はキット入れてね、しっかりとやっていきましょう。そして、この世当たり上手。これがね、かなり重要なんですよ。まあ結構スルーしがちの、ギブスなんですけども、これが、ね、監督の評価上げるのに大事なんで、しっかりと取っていきましょう。で、監督いないんで、これはキットを踏んでいきます。2回目。来ない。残念。で、ヘキ君、動き出しましたので、今回野生の嗅覚取っていこうかなと思っています。なので、オフェンス上げておきましょうか。で、これはどうしようかな。体力回復でもいい。両方体力回復か。下なら精神のみ。上なら、いろんな、ものがあると。まあ、便乗もらいたいんで、上行っておきます。で、まあ、このまま、監督がいる？あ、監督いなさそうだな。はい。では、回答キット。そして、
夜当たり上手、ついてください。怪盗キット2回目、さあ来い。ああ、夜当たりつかず。まあ、2回目は来ましたね。よかったよかった。で、これは、体力回復しとこう。やっぱりマックスの方がいいね、体力がね。で、これか。ボン、キュッ、ボンだけど、パワー上げないといけない。パワー上げないといけない。これはもうきついな。とりあえずオフェンス上げよう。もう、北野くんは、もう、まぐれで成功することを祈ります。いいです。そんな感じでいきましょう。そして、ギブス、ギブス、ギブス。監督のギブス、もう一丁来てほしいけどね。お、ダブル。これいきましょうか。行くとして、ラキティッチがいるからテクニックでもいいんだよね。はい、ギブス完了です。はい、OKでーす。はい。で、オフェンスが上がっていく。で、監督の評価もっと上げていきたい。で、これは、放置する。で、これどうしようかな。おー!でかいの来てる!でかいの来てるから、とりあえず、じゃあオフェンスいっちゃおうか。ありがとうございます。集まってますね。さすがだ。監督の評価も上げたいけどね。でも、マックスじゃないんだよな。まあ、いっか。とりあえず行きましょう。はい。OK でーす。そろそろ監督の評価も上げていきたい。そしてこれは体力回復しておきましょう。はーい。OK でーす。まあドリンク持ち込んでるんですけどね。まだまだ練習レベル上がってから、ドリンクしっかりと使っていきたいので、まあここはスルーでいいでしょう。ドリンクはね。で、2015。やっぱり結構稼げてますね。タック踏めたら稼げてる。そして、怪盗キットもね、2回なんたって呼んでるからね。あとは監督の評価をしっかりと上げていきたい。監督の評価のやつある？ないか。じゃあ、これ、ギブスをスルーしていきましょうか。怪盗キットどっち行こう？どっち行こう？どっち行こう？怪盗キットでもいいんだけどな。監督もそろそろ上げときたいんだよな。まあ、とりあえずオフェンス上げときましょう。オフェンスを上げといて、はい、上げときます。そして、これは怪盗キット行きましょうか。怪盗キット。はい、3回目。行きましょう。さあ来い。さあ来い。で、もう一回、夜当たり上手なやつが来てほしいな。はい、残念、来なかった。ヘディング、認証もらっておきます。って感じですね。ダブル。ダブル監督か。これは 33%。行きたいところだ。シュート力のこと意外と欲しいからね。これ、怪我率下がってるから、このまま行っちゃおっか。攻めます。攻めていきましょう。オフェンス上げときます。攻めます。攻めます。攻めます。オッケー。いいよー。で、監督の評価も上がってきまーす。はい。で、ギブス。ギブスいいの来て。監督のギブス。あ、体力回復あざーす。いいですねー。ナイスタイミングー。ダブルか。ダブルか。これはな、監督の評価上げていきたいけどな、一回休もうか。一回休みます、じゃあ。休みます。はい。で、一人にしておく。はい。で、ラキティッチ。ラキティッチの筋トレは進み出しましたね。で、これが、一応ね、ボックスとボックスのスタイルゲットできますので、運動量にしとこうか。はい。レディスタ。どの基礎を上げればいいのかわからないけど、まあ、とりあえず。お、ダブルか。行きたいな。怪盗キットも行きたいけど、これはダブルでいいでしょう。はい、行ってきまーす。意外とタックは来てるんですよね、今。で、怪盗キット、敏捷もらっておきます。もちろん敏捷もらっておきます。はい、OK でーす。で、監督の評価が上げきれてないのがちょっと辛い。全然上げてないんだよな。監督いこっか、これは。監督の評価上げていこっか。少しでもね。少しでも上げていきましょう。そして、オフェンス振っておきます。オフェンスはちゃちゃっとね、100にしたいんで。はい。で、監督。
オッケー。あー、評価上がんなかったか。まあいいや。で、おー、ダブル。ドリンク飲みます。これドリンク飲んじゃいます。で、監督の評価も上げていきましょう。はい。まあ、なかなかね、タックは踏めてます。まあ、キッドがね、セク1で2回踏めてたのはありがたいんですけども、セク2ではまだ踏めてません。セク2でも1回踏んでいきたい。はい。これは、日を改めよう。で、そろそろオフェンス、マックス近くいけるんじゃないかな。で、気持ちの問題だ。はい。100にしておきます。101はちょっと当分しません。なんか、噂によると101だと成功率下がるっていう噂もあるので、やるなら最後かな。そして、はい、オフェンスいきます。オフェンスいくんですけども、とりあえずこれ、ね、ヘディングのコツいきましょうか。はい、オフェンスいきまーす。なかなかタックやっぱ来てますね。ありがとうございます。ゴチでーす。でね、パワーも上げたいんで、パワーのあの、金じゃない。コツね。もらえるやつ、早めに来てくれると助かります。で、これは決定力上げよう。さすがに100だから成功するっしょ。野生の嗅覚、ゲットでーす。次ね、イベント起こればゲットです。はい、楽口。はい、司令塔のコツありがたいね。そしてこれは一回休んでいこう。休んでいくんですけども、ギブス。これだけ一応つけとこうか。で、一回休みます。チュンガバ。あー、これもったいないなー。もったいないごしたな。まあ、いっか。そして、現場に向かう。ダッシュコツ。どう？はい、ナイス！あざす。で、北野くん、ビンシャンもらってきまーす。で、パワー上げる？もう。パワー上げちゃう？これ一回休もうかな。一回休もう。パワー上げようか。上げちゃうよ。結構タック踏めてるんで、パワー上げちゃいます。で、一回休みます。はい。監督、しっかりと来て。で、これが、2回目で、レジスタ。操るパスから。はい。オフェンス上げてるから成功してね。頼むよ。で、お、ダブル。わー、これは監督行きます。うん。監督行きましょう。監督の評価が全然足りてない。で、監督のギブス来て、いや、夜渡りのギブス来てないから、このまま行きます。はい。最大値、8アップ。はいはいはい。監督の評価上がっていく。これは大きい。で、これは、どうしようかなー。甘口、辛口か。辛口でいいや。で、ギブス運がないですね。ギブス運がない。監督一回切っていくか。とりあえず切っとかなー。この状況切っとかなー。はい、切っと。来てね。3回目。来い！おー、ナイス！ 3 回目ゲットでーす。で、霧雨、これは成功しちゃう。オフェンス上げたからね。ありがとうございます。いいですねー。で、お、来ました。このギブス。うん。いいギブスです。で、監督、やっていきましょう。はい、監督の評価上げていきまーす。夜当たりないからね、監督結構、上がりにくい。で、ボレーシュート。はい。で、4772。いいですね。結構来てますよ。てか、ラキティッチが普通にタック来るのがありがたい。これが50ならね、すごい来るんでしょうね。欲しいっすね、50。まあ、狙いたいな。お！いいね。これはいいね。いいタックが来てくれた。じゃあ、これ行きましょうか。これ行きまーす。はい、OK でーす。消費激しいけどね。先に上がるで、これは、もちろん、ファーストゴール、もらっておきます。認証ね、大量にもらえるんで。はい、60もらってます。で、ワンタック、監督も行きたい。これ監督踏ましてもらおうかなー。でもなー、終わらせていきたいよねー。いや、これは監督踏みます。あ、どうしよう。次、ギブスいいの来たら困るなー。監督か。監督行こっか。監督行っときます。いいです。はい。評価上がる。いいよ。
はい、これ体力回復。はい、あざす。よかったよかった。変な、いいギブスが来てなかった。よかった。それなら OK。で、これ回答キットチャレンジもあるね。4回目回答キットチャレンジしていきましょうか。で、ちょっと振っていこうか、敏将もね。スピードいってきまーす。で、スタミナも振っときまーす。とりあえず C ぐらいまで振っとこうか。はい。これでいきましょう。そして、タック、いきまーす。回答キット、4回目、来てください。そして、監督ね、ささっと上げたいんだよな、評価。ささっと、ささっと、上げていこう。最大レベル。パワー。お!いいね、4回目。キットは来てる。キットは来てる。もう、ここまで来たらもう、招きか、招きはいらないな。あ、これ監督行く、監督行く、監督行くんですけども、これ行こっか。これ行く?でもな、こっちだろうな。こっちだね。はい。で、パワー上げときましょう。これで北野くん失敗しないでしょう、さすがに。さすがに失敗しないと祈りたい。はい。では、監督の評価上げてきまーす。金徳のギブスが来てない。それがちょっときつい。監督の評価がどんどん上がっていくよ。そして、これは筋力敏将もらっておきましょう。筋力ね、余るとは思いますが、敏将大事なんで筋力敏将もらっておきまーす。はい。で、監督、監督の評価上げたいなー。ちょっと急ピッチで上げていかないとまずい気がするんですよね。まずい気がする。する。ドリンク飲もう、これは。これは飲みます。もう飲んでおります。飲んでいきます。どんどん飲んでいきます。で、これを監督上げておきましょう。いや、でも、監督だな。監督。ちょっと、評価サボりすぎたんで、監督上げておきます。はい。ヘディング。で、そろそろ監督の評価ピンクなるんじゃないかな。お、やっと来た。やっと来ましたね。で、監督、あ、次いけそうだ。あ、ギブスじゃないね。このギブス潰しとこう。せっかくだし。で、監督は?監督いるね。うわぁ、回答キットチャレンジ行きたい。これは行こうか。5回目の回答キットチャレンジ行きましょう。ね、フェアプレイだけ潰す?フェアプレイだけ潰しましょうか。フェアプレイ潰します。そしてパワーだけ振っとこう。フェアプレイ。はい、行きまーす。回答キット。5回目。来い。来ない。先に上がる。で、監督、お、ピンクなった。じゃあ、とりあえず、ギブス、発動させてもらいましょうか。はい。パワーシューター、早めにください。お願いしまーす。あとはね、金徳のギブス、真面目に来てほしい。あー、このままだな。これメンタルいっときます。体力大事なんで、そしてギブス解放しておきましょう。はい。OK です。終了です。さあ、ここから金徳ギブス。しっかりと来てほしい。お願いします。両方来てほしい。金徳ね。両方。パワーシューターと両方とね。で、これはさすがに成功してね、レジスタ。はい、ゲットです。ボックス、ボックスとレジスタ、ゲットです。そして、ダブルか、ダブルか、行きたいんだけどね。行きたいんだけども、とりあえずテクニック上げておきましょう。テクニックはガンガン振ってきまーす。技術溢れそうなんで振ってきまーす。そして、どれ行こう?剣術。剣術か。これなー、ダブルなー。これ一回休もうかな。一回休みます。うん。ドリンクも残り少ないし、休んでいきます。で、ギブスは次にかけます。はい。ギブス来いよ。いいの来いよ。マジか。いいの来ないな。こういう時にね、こういう時にキットが来てほしかった。じゃあ、霧雨でしょ?落下のコツでももらっとこうか。
はい、インサム行きまーす。何くれる？はい、パス。で、そろそろ金徳回してくれないと厳しい気がする。はい、オッケー。ムチ入り。お！来た！両方来たけど。どっちから行こう？まあ、とりあえずこっちからかな。うん。で、今の状況。ワンタック。あ、監督ギブスから行こう。監督踏むから、監督ギブスから行きます。はい、監督ギブス。しっかりと来てね、もう一回。もう一回来てほしい、金徳ギブスが。で、成功してね。おい、ナイス！成功です。ゲットでーす。無回転シュート。で、これは一回休みましょう。で、ワンチャン国立球技場来てください。さあ来い。あ、来たー。国立球技場だっけ？なんだっけ？あ、国立球技場だ。帝国球技場か。はい。では、50% 上がったね。はい。で、8001。経験点は出てます。経験点はです。出てる。さあ。うん。とりあえず次のターンに来てくれると嬉しい。で、ラキティッチこれは行っとこうかな。ラキティッチのコツもらっとこう。はい。ラキティッチ行っておきます。いいでしょう。で、次。金徳のギブス。間に合ってください。頼んます。頼んます。マジで来て。バックスピン。あ、やっちゃったか。まあ、いっか。で、これはしっかり前半後半やっていきましょう。で、テクニックは、とりあえず。スピードもね、上げたいんだよね。ディフェンスちょっと、いいにしとこう。バックスピン潰そう。はい、これでいきます。で、金徳の方が1、2、3、4、5。あ、もう終わった？あ、違うか。で、あと1個。あー、レジスター。終わってるね。うん。では、やっていきましょう。はい、終わりました。では、残りやっていきましょう。で、回答キットあと1回なんですよね。で、ギブス。ギブスが来てほしい。ギブス。来ない。思ってるギブスが来ないですね。で、これ、回答キット踏んでもいいんだけどね。でもこれは一応そうですね。スピードキャラか。スピードキャラか。ちょっと微妙だな。筋力そんないらないしな。どっちかというとこれが欲しいな。で、ワンチャン回答キット。あー、どうしよう。やっぱりオフェンス行こう。技術足らない気がするから。はい。しっかりと、金徳ギブス来い。金徳ギブス、頼んます。来ない。じゃあ、技術使って、おー、もったいないとこに来ちゃったよ。どうしよう。外そっか。どうしよう。これにするか。うん、変えよう。はい、いいです。変えちゃいます。そして、はい、行きましょう。オフェンス。はい、ギブス。ギブス来い、ギブス。ギブス。録画しようか。はい。ギブス。あー、来ない。あのギブスが来ない。ちょっと厳しいぞ。これは厳しいぞ。じゃあ、オフェンス行っておきまーす。はい。来てください。これで、来い！あー、来ない。金徳ギブスが来ない。え、これは一回多分休んだ方が。回答キットか。ドリンクもそんなないから。これは一回休むかな。で、これ、ワンチャン。ワンチャン行こう。はい、休もう。はい。ギブスワンチャン。おー、来た！最後に来ましたね。いいよ、ナイス。ナイス、ナイス。これは間に合わせていきま、お、悪くないぞ。悪くないとこに来た。精神稼げますね。じゃあ、とりあえず、スピードは90にしといて、うん。あ、オフェンス振ろっか。もう、金徳全部成功したから。はい。では、オフェンス行きましょう。はい。美味しい。で、これ。
もう少し続けよっか。ギブスしっかりとやりたいからね。はい。あと 60%。これは終わりますね。確実に終わります。で、8% も怪我したくないんですよね。怪我したくないんですよね。ドリンク飲みます。はい。で、兵器パス感もらってます。で、ワンタッチってワンタッチ取れねえのか。取れねえのか。まあいいや。じゃあ、コツもらってきまーす。はい。あと2回多分練習すれば間に合うんで、いいでしょう。お、決定力。はい。で、これは、メンタルいこっか。メンタルいきます。うん。体力大事なんでメンタルいっていきましょう。はい、オッケー。で、そしてね、回答キットあと1回踏めると最高なんで、しっかりと踏んでいこうかなと思っております。しっかり前半後半いきましょう。そしてスタミナ上げておきましょう。スタミナ S にできるかな。とりあえずね、S にはしておきます。はい。では、行きましょう。はい。終わりました。これで、あと、回答キット、一回踏むだけです。で、今回、鉄人もらっていこうかなと思ってます。多分、筋力頑張ります。はい。なので、鉄人をもらえれば、ワンチャンいいのかなと。で、でかいタック来てるんだよ。まあまあ、いいでしょう。はい。鉄人もらっていきましょう。うん。いいでしょう。いいでしょう。いいでしょう。はい、鉄人もらってきまーす。はい、OK ですね。うん、問題ない。鉄人ゲットです。そしてギブス。招きのギブスはいらない。お、ダブルか。で、怪盗キットいないからこのダブル踏もっか。このダブル踏むんですけども、剣術のシュートトライはいらないんだよなー。いやー、どうすっかなー。いや、正直全部いらない。うん、いらない。いらない。真面目に言わない。どうしよう。どうしようかな。どうしよう。とりあえずじゃあ、鉄人はまあ置いといて、パワーシューターとシュート、この系を打っといて筋力使っとこう。そしてレジスタ。レジスタ、指令通すもんね。いいっすよね。で、とりあえずこれだけ振っとけば問題ないとは思っているんですけども、で、どうするか。現実取っちゃうんだよな、これ。やっちゃうと。まあ、招きでいった。はい。はい。OK。いいよ。うわぁ、消費が大きい。いや、無理せず帰る。OK、体力回復。いいですね。そして、どれもらうかなんだよな。シュート力のコツもらっちゃったからな。フル出場。これは招きのギブスで、精神100もらおうか。そして、回答キットあと1回踏めませんでしたね。まあ、それはしょうがないか。それ以外はね、かなりよくできているはずなんで、このまま行きましょう。では、最後、メンタルいっちゃいます。いいよね。はい、行きましょう。終了でーす。フルヒットでーす。ここでもらって、お、結構もらいましたね。はい。で、アイテム27か。ほう、これは踏みたいね。踏みたいね。踏もうか。踏んできまーす。で、最後、怪我しに行くさんで、確かヘッキ君でもらえるんで、それは置いときます。はい。では、これで行きましょう。印象ね、最後。まあ、もらえるから行くか。あいつからね。回答切ったから。そして、どうしよう。次の練習にかけるか迷うんですよね。これ行っちゃうと次確実にもういけない。なので、これはメンタル行っておきます。次の練習にかけます。2タック以上が来るとかけます。はい。コツなんていいです。はい。で、ダッシュだけ取ろう。で、ワンタッチ。キラパス。パスカン。シュートレンジ。まあ、こんな感じでいいっすかね。はい。これ振っとこう。はい、行きまーす。はい。終わりましたね。さあ、ではラスト試合やっていきましょう。ここでタック来てくれると自分は踏んでます。ダブルタック以上が来ると踏んでます。さあ来い。あー、シングルか。残念だな。まあいいや。踏んでいきましょう。はい。で、しっかり前半後半。
じゃあ、鉄人はとりあえずいいや。リード取って、うん。筋力は多分これで溢れないはずなので、はい、これでいきましょうか。とりあえずね。とりあえず、いきます。印象もさすがに怪盗キッドが最後くれるから足りると思うんだよな。足りるよね。足りなかったらごめんなさい。ごめんなさいでしょう。はい。では、行きましょう。ちょっと怖い。怖い。怖い。まあいい。行こう。はい。終わりました。とりあえず、あとはバルサですね。はい。パッと行きましょう。これはもうピンチャンでやっていきますね。経験点変わんないんで。ピンチャンでパパッと勝っていきまーす。はい、終わりました。まあ、とりあえず、最後は振っていきましょうか。まあ、スピードスターもね、成功してるんで、しっかりと臨床はもらえております。いいです、いいです。問題ないです。はーい、スピード。あれ？あ、ヘキ君この後か。ヘキ君ね、怪我しにくさなことしっかりともらいたいんで。はーい、ありがとうございまーす。コツ2か。コツ2でもらえるのはありがたいね。はい、経験点は 13,549。結構稼げましたね。まあ、むちゃくちゃでかいタックを踏めたかって言ったら微妙、そんなことはないんですけども、まあまあまあ、美味しいタック結構来ましたね。ありがとうございます。で、ちょっと筋力が余りそうな感じがしてきた。で、どうするか。まあ、ちょっと美味しいのを取るとこれだな。で、ロングスローだな。で、爆発力だな。で、筋力が余る、余る、余る。おっと、フィジカル取れないぞ。フィジカルが取れない。フィジカル、フィジカル。あと筋力少しか。あと少しか。意外性ダメだね。じゃあ、フィジカル取ろう。おっと、臨床が足らねえ。臨床が足らない。足らない。お、一番やめるか。あれ？まだ足らないか。まだ足らない。はい、ロングスローやめようじゃ。で、大一番振っちゃおう。お、大一番振る？振るか。振らずにフリーキックとか取ってもいい。お、面白そうだけどな。まあ、とりあえず、フリーキックか悪くないんだけどな。意外性大一番。で、あ、臨床はあと、うん、ダメだな。迷いますね。これは迷いますね。これでも同じなんだよな。あー、トラップの方がいいか。うん。もうちょっとやっぱタックが欲しいところですね。やっぱり思ったけど。もうちょっと欲しい。で、で、で。なんかしっくりこないな。しっくりこない。しっくりこないんだが。うん。まあ、こんなものか。技術はしょうがないね。はい、これでいきます。さあ、ラキティッチ。ラキティッチ。一応ラキティッチにしておきます。さあ、どれぐらいいったでしょうか。 US は厳しいけど、 SSS は星2つかな、3つかなってとこですね。はい、2つ。惜しいですね。もう少しで SSS 星3つでした。まあ、金徳の方はうまいこと言った。あとはもっとね、タックをでかいのを踏みまくるのが大切だと思います。まあ、ラキティッチね、50欲しいですね。まあ、自分で自前でね、40とか45とかゲットできたらまた使っていって別のキャラと組み合わせてやっていきたいと思います。はい、本日はここまでとさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画が良かったなと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ベタでした。さよならー。